相性が定着しているんだそうです。これ理由が諸説ありまして、果物つながりでストロベリー選手だったりとか、使い手である伊藤美誠選手のラケットが常にしてくる一方を連想させるからみたいな説もありました。今後もまだまだ進化していくであろうチキンという技術、いつの日か卓球界が冬にてんこ盛りになる日が来るかもしれません。日本勢にメダルの期待がかかる卓球女子シングルス、7月27日から始まります。ここからはご覧のスポンサーの提供で